セコンドオート。焦って大振りするなよ。コツコツ当てていけ。大丈夫です、会長。うん、大丈夫?次のラウンドで倒してきますから。なんちゃっと?やめちゃう、今?ええ、紛れもなく KO予告ですよ。 ワンチャイメゲー!幕の内カロンして交わした!まずい!カウンターで左を封じに来ましたよ!万が一相打ちになろうと、打たれ強さならバケないという自信から来ても作戦か!勇敢なボクサーじゃない!どうする気じゃこそ、思わせぶりなセリフ吐きよって!また行った!危ねえ!ちょっと強引だぜ! 間違うと危険だぞ、この距離は。違う、このタイミングじゃない。ボンチャイ完全にリズムに乗った。幕の内避ける避ける、防戦一本。会長、強引すぎます。危険ですよ。確かにピンチじゃ。じゃが妙な期待感がある。あやつは、はったりで KO予告など口にする男では断じてない。 さっきの小僧の顔には明らかに隠しめた自信が感じられた。何かがあるんじゃ。何かって必死で抵抗しているようにしか見えませんよ。やった! 幕の内ウィービングをしながら左右を振り出した。違う、もっと早く頭を振って。あれは高速のシフトウェイト、体を振った反動で左右を叩きつける。これか、これが貴様の出した答えか。アメリカンボクシング界イニシエのブロー、デンプシー・ ロール。 ものタブデスもたまらずダウンだ。 やっと、これは? レフェリーがカウントを止めた。 ボンチャイ続行不可能、試合終了だ。 5ヶ月ぶりの見事な復活だ! 一歩君、八木さん! 見事な予告KOだったよ! 本当は不安だったんですよ! 動く相手には初めて撃ったから! でもうまくいきました! ぶっつけ本番でデンプシーロールとはな。 デンプシー? 古い話よ。わしらの世代でしか思い出せんほどな。